車内泊の楽しみパート2、朝スターバックスドリップコーヒーベンティー、嫁大臣はソイラテ、そしてこのスターバックスのクッキーとこれ、この朝食がマジでふざけない、あれで手拭いてからやで、手拭いてから食べ、ありがとう、いや、じゃこれマグロのチャーシューやって、すげえ、あ、釜揚げしらすいいね、缶詰であんねや、うなぎって書いてある、うなぎって書いてある、うなぎって、あげしよ、でも名前とは打って変わってる、木の実とドライフルーツされたくて、あれ買ってこんかった、出発します、夜コミコグみたいじゃん、うわすげえ、すごい、すごいね、いつの間にか友達めっちゃできてんねんけど、いつの間にか横は戦闘機横は戦闘機横自衛隊もうハンバーグ食べる、今日は原作ハンバーガーの2つです、肉汁とソースが跳ねます、こちらのテーブルマットを立ててお持ちいただいてよろしいですか、ありがとうございます、ではカットをさせていただきます、ハンバーガー1つお願いします、ハンバーガー3つお願いします、あ、後で開けます。はい、大丈夫です。ありがとうございます。はーい。やばー。確かにこれはハンバーグっていうか肉食ってるって感じやな。焼肉の塊。めっちゃうまい。めっちゃ肉肉しいハンバーグ。めっちゃ肉。めちゃくちゃいい店やな。ヤマハスタジアムでずっと札幌ドームを気にするっていう、ガテンガテン無理無理、だって選手がガチガチやもん、もういやビビるな、最後逆転してんねんで、一回な 1-0 から後半 2-1 になって、清水的にはでもやることはやったって感じやな、でも最後しか。
こうだって。さあ、行くで。あれ、お笑いに、お笑い芸人でしたで、あのお笑い芸人でしたで、あの今のソファイホンで。うなぎや。あ、うなぎは。いやー、ドローということで、来週もう一度サンガスタジアム行くことになりました。今から京都に帰りたいと思います。とりあえず、国道23号線で豊橋まで行って、そこから高速乗ります。頑張って帰ります。すごい花だらけ、でかいしめっちゃ綺麗やし、すごい。ただ23号線バカ渋滞や。何食べんの？クレッツ。いやー。はい。帰ってきたんで一本だけ飲んで寝ます。お疲れ様でした。今回の旅も最高でした。はい、ということで、日曜日、始まります。昨日帰ってきたのがちょっと遅かったんでね、今日は朝活も遅めスタートということで、お風呂がっつり入って冷水シャワーバッチリ浴びてビシッと気合い入れ直します。今日は、昨日の岩田戦の、アウェー観戦岩田旅行の、動画をですね編集して動画どんどんアップしていきたいと思います。頑張ります。早速釜揚げしらすいきたいと思います。すげえ全然ちゃうな、トイレとかもできんやな、このあるたびも。日曜日晩餐始めます。今日は岩田に行った時に、帰りに寄った豊橋で道の駅で買った、地ビールクラフトビール行きます。まずはこれ3本買ったうちのまず1本目です。そしてもう今日はスーパーで買ってきた、あてで、今日は居酒屋ご飯します。うまいっす、これうまいです。うまいけど結局俺クラフトビールが好きなんで、何でもクラフトビール美味しいって言っちゃうんやけど、割とねフルーティー系の。続いて豊橋で買ったこちらのクラフトビール飲みます。ダモンデって読むか分からんけど、これ実はなんと夏みかんが入っているクラフトビールってことで飲んでみたいと思います。色は普通の色っぽい。あー、どう、みかん感どうって感じあるけど、探しに行かなみかん感はないけど。ではつまみにうなぎボーンいきたいと思います。うなぎボーン、信玄餅、いいぞ、よいしょ、ねんねこよしょ、ねんねこよ、おねんねこよ。